終わったんですけども、今日のメインはですね、昨日回収してきたバイクを紹介したいと思います。 CB250TLA カスタムです。なかなか見ることがないと思うんで珍しい。これですね、 LA カスタム 250T って書いてあると思うんですけど、はい、まだ全然磨いてなくてこの輝きっていうのはなかなかじゃないかなと。でこのね、このなんていうかね、ホイール、なかなかここまでこう作り込んだホイールって今はもうないですよね。でこれね、 MC07 あとこういうね、昔のこの80年代初頭なんですけど、こういうあの大きいウインカーが特徴的ですね。かっこいいです。でこのメーター周りね、2万キロしか走ってなくて、割と何もしてないのに綺麗だなと思いますね、チョーク。でここ、こういうとことか全然色ぼけしてないですね、綺麗です。アクセルもありますね。はい、まああのエルバブとも言われる70年代にある CB250 のホークはバブって言われてるね、今の東京リベンジャーズとかで有名なマイキーが乗ってたやつなんですけど、これは80年代の 250TLA カスタムね。はい、似たやつでもっとまた違うやつもあるんですけど、これは LA カスタムで、まあ上級モデルってことですね。もうこういうところとかオリジナルのままを保ってますね。はい、なかなかいいと思いません？これね、ほらちょっとガソリン入ってたりするんですよまだ。でインナーチューブもギリ錆切りしたらギリ使えそうな。でフロントブレーキ効くんですよね、これ。ディスクなんですフロント、これディスク生きてます。で2気筒のキャブレターで、エンジンガードついてますね。エンジンガード、希少なエンジンガードがついてます。せっかくなんでですね、クランキングするか確認してみたいと思います。やってみよう。この3個でパコッと取りますね。でこれエアクリーナーのとこだと思うんですけど、ちょっと上げてみましょう、興味本位で。うわわわわわ、もうスポンジがポロポロ、思い出ポロポロ、思い出ポロポロパターン。これはこれを手前にこっちを引きながら後ろに引くと取れます。結構凝った作りですね、凝った作りのエアクリーナーで、こっから燃料を入れてパークリを、ほんで電気が来てたら初爆あるかどうかは分かると思うんでやってみましょう。どっちにしろこのサイドカバーっていうんですか、めちゃくちゃ綺麗じゃないですかね。じゃあバッテリー直付けしました。でこれで、ここからパークリを入れます。でキーオンでどうなるかですね。いきますよ。あ、ついた。ニュートラルついた。あれなんで消えた？あ、ついた。接点かな。さあ、クランキングするんでしょうか。これどれがラン？ラン、真ん中、ランが真ん中かな。あ、ラン真ん中っすね。んで、セルをちょっとネジネジしといて。いきます！いきます！オン。おい、初爆来た。聞きました今の音、ボーンって。いいね、いい。調子乗ったらまだ燃えへんかな。とりあえず爆発したね。軽くだけ、もう一回と軽くだけ。おお、おーい、いい。 CB250TLA カスタム生きてます。
テラメンさん教えてください。譲渡証明としか譲渡証明書しかないんですけど、それで登録できる？無理かも。カスさんチャンネル。